まあ、僕の他本体がこう愛し合ったしね、愛し合ったこれはスラップスティックか、はたまた現代文学の転生か、旗揚げ以来多数の短編作品を送り出してきたペーソスと笑いの宝庫おパンポン創造者、異国の王様は極真空手でクーデター鎮圧を、生死と乱死は欄干の中で面接に、夢見る少年たちは海で遥かな未来を望む、俺たちはどこへ向かうのか、果たして人間の愛はどこにあるのか、なんちゃっておパンポン創造者の短編作品がよりすぐりの特別編集舞台映像で SP 水曜劇場に登場、ご期待ください。